うん、うまい。うまい。あら、氷がみんな溶けてる。お疲れ様です。あーあー、うおー、うん、うん、うん、ああ、うわ、やだわ、俺。うわ、火が消えた。まずいぞ。なんとか、なんとか火が起きました。危なかったな。火起こしは難しいね、やっぱりね。最近のハマり。牛タン。よし。おりゃ。あ、ちょっといた方からがいいかな。まだ冷凍だ。冷凍が取れてない。これを塩コショウとレモン汁で煮ます。うわ、いいね。うわ、いいね。いいよ、これ。いいよ。おい。おいしい。うわーし。はい。着火ファイヤーだ。牛タンの油で着火ファイヤー。レモン汁をちょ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 。おお、やばい。いただきます。あああ、はい、はい、うんみやです。はい、うんみや。あ、うんみやですね。あとステーキと焼き鳥があります。ここら辺がまだ冷凍だね。
牛タンにハマってるな、源流で。冷凍がやべ、牛タンで着火パイヤ。網をずらして火力を調整する。いや、いいね。もう1本、3本目、3本目ラスト、ビールラストだ。はい、お疲れ様でした。クマさん、クマさん出てこないように。この美味しい匂いでクマさん誘われてみてみてください。わ、いいや、いい。美味しそう。いいね。これだわ。こうやって火力がぼちぼちをする。レモンがいいわ、また。とんでもなくみんなで。若鶏のもも肉、新潟の、上北の方にある笹川流れの塩でおりゃー、笹川流れの塩であります。ほいほい、笹川流れの塩でイエーイ、いいんじゃない？いい感じだな。鶏の油で着火ファイヤー。着火剤だ。ね。笹川流れの塩で若鶏のもも肉いただきます。はいはいうまい。あれや、腰痛い。腰が痛いね。うまい。うまいね。うまい。塩コショウの方うまいかこれ。うまい。
いででででで腰が痛い。ああ、やばい。はい、ステーキ。ほら、ステーキ。ステーキだぜ。夜だ。あとは寝るだけか。まあでも芋焼酎も飲めた。いいんじゃねこれ。ダメ？まだ。ででででででで。なんか蚊に食われてる系だなこれ。そうね。たどり線香。そうなんですね。蚊に食われてるっぽい。気のせい。レアル。いただきます。いただきます。うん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 。はい、うんにゃでございます。うん。うん。あ、うまい。うん。あ、うまい。うまいわ。うん。黒霧島。ああ、よかった。あ、こんなとこに芋虫みたいな。こんなですね。こういったのいっぱいいるの。あ、うん。うん。源流の水で飲む芋焼酎。うまいね。ああ。だいぶ暗くなったな、おい。ああ、酔っ払った。酔っ払った。酔っ払っちゃった。無理しているわ。よいしょ。お、はい、いらっしゃいませ。
お、だな。ああ、最高だな。無理しているわ。引っかかるな。米落ちてた。あらら。もうちょっと炊いてもよかったかな。ちょっと失敗。でもまあうまいか。まあしょうがないか。どれでも。あ、でもいい感じだよ。ちょっと柔らかい。もうちょっといってね。いただきます。ああ、いいや、うまい。ご飯だけで微妙だ。うまい。じゃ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 ん、じゃん、じゃん。カレー、カレー、カレー、ゴルフ、カレー、カレー。うまい。うまいです。はい、いただきます。ああ、しみるね。微妙だこれ。
危ない。危ない。